シリコンバレー初のグローバルイノベーションイベントジャパンサミット2025マップユアイノベーションジャーニーが東京有楽町の東京イノベーションベース基部にて開催されました。フラグ&プレイが主催し、世界60拠点以上20業界の専門チームが集結。スタートアップと大企業、行政、投資家が交わり、次のイノベーションを生み出すヒントにあふれた場となりました。海外×日本スタートアップによるピッチセッション、東京が誇るものづくり、企業とのコラボ、マッチング、グローバル視点での最新トレンド、ケーススタディ、来月の事務事業質疑に向け、現場第一で調査を進めています。東京から世界へ、未来を動かす、次の一手をしっかり形にしてまいります。さらに都内のウェルフィット、ゲームチェンジャーとやっているところです。折りたたみで我々側の確定